はい、どうもタクタクです。次のシリーズ、色欲、夢見てるは夢見てる第3話やっていきましょう。さあ、もう色欲というかね、次の日シリーズも何作目なんだろう。大きな音が鳴ります。音量にご注意ください。ホラー表現が含まれてますので、苦手な方はプレイをお控えください。このモーターフィクションです。実在する場所団体とは一切関係ありません。なんとかてーん、あー、びっくりした。誠にすみまてーん。古い古いっていうか、まだジョイマンまだね、活動していますけども、はい。俺の名は夢見てる。全然次の日話してませんけど大丈夫ですか。亡き母夢ミミコの力を受け継ぎ、霊の見る夢に迷い込む人々を助けてきた。だが二人の女性を死なせてしまった。人魚の夢に閉じ込められた水野恵、そして学校で死んだ同級生鈴木レミ。あの、この鈴木レミちゃん、なんかゲーム事業者のユキちゃん、ね、シャケクマさんの奥さんユキちゃんがなんか声やってるっていうのね。あと後発的に気づきました。本人からツイッター来て、はい、よく見たらちょっとユキちゃんに似てる、はい。2人とも霊の存在を知りすぎたために命を落としてしまった、うん。俺の言う学校に現れた悪霊北谷キヤ子は俺を認識した。学校にももう行けないだろう、殺されちゃうからってことか。俺は行き場を失ってしまった、うん。お、すごい繁華街というか、なんだろうね、夜の街、銀座とか、ん？ホストクラブ、ドリームス、夢。なんだな、どういうことだ。俺はホストクラブで働き始めた。ちょっと待って、この曲ないよ、この曲。この曲マジだ。なんだこれ。すごい究極展開になってる。それじゃあお前の現地名はテールだ。ママやん、ママやん。でもちょっと字が違うのか。明日から働きに来てくれ。あ、そう。ボリュームがなんかあれだな。お、彼の名は、龍が。俺を雇ってくれたホスト店のオーナーだ。ちょっと俺とはね、絶対こう合わない種類の人間ですよ、このホストというのは。俺は未成年なので酒なし、アフターなしという厳しい条件だったが、彼に夢見てるという名前が女に夢を見せている感じだからと気に入られ、ホストクラブドリームスで働き始めることになったのだった。なんか妹言ってなかった、ホストとかになると、なったらいいとかどうとか。明日からヘルプで入ってもらうから先輩に挨拶しておかないとな、うん。はい、これ BGM がでかい。おい、キラー、なんすか、ちょっと来てくれおー、ホストっぽい。ナンバーワンじゃない、ナンバーワンホスト。違う、明日からお前のヘルプに入る夢見てるだ。俺がキラだ。源氏な、なんで過去の源氏、分かってるよ。源氏だね、はい。よろしくな。え、女の子声。ちょっとごめん、あの周りの BGM がでかくて聞き取りにくい。笑顔、笑顔。よろしくお願いします。ドーン。ん？え？どうした？この空気ない？じゃあ明日からシフトに入ってくれ。よろしく頼むぜ、テル。はい。とにかく働かなければ、そして見かけたのがホストの求人だった。それ、これまでもホストっぽいと言われていた俺は、その記憶が脳裏に刷り込まれており、そして昇進としていたこともあり、ホストの門を叩いてしまったのだった。そういうもんなの。幸いこの仕事もはルナも応援してくれている。とにかくやってみることから全ては始まるのだ。あの猫あの猫出てくるかな今回。え、ここから始まるんすか、今日というか今回。おー、いいエフェクト、いいエフェクトというか、お、お客さん、お客さんですね。この二人もなんかどうホラーになるわけ、これは。すでにホストクラブに入ったっていうのがホラーっていうことなのかな。そういうわけでもないのかな。ホストに貢いで苦しい思いをしていった女たちの怨念。うわー怨念、違うの、
血出てるぜ、口から。え、包丁ぐしゃぐしゃやん。刺される、よく言うよね、お前女に刺されるぞみたいな。夢見てるわ、夢見てる。第3話、ホストか。あ、記録できるんですね。あんまゲームオーバーないから記録する必要ない説みたいなのもありますけど。ただいま。来ると妹が。お帰り、お兄ちゃん。出たー。この声出たー。なんだ。ルナ。どうした？倒れた。なんでや。お兄ちゃん。なんで押し倒したみたいになってんの。どうしたんだルナ。まさか例の仕業なのか。今出会った例の誰かがルナに呪いを。お兄ちゃん。ルナ。ルナ、しっかりしろ。ルナー。鼻血出てる。お兄ちゃん、かっこよすぎ。もうだんだん世界観がね、俺よく分かんなくなってきたよね。ルナ、心配させるなよ。だってお兄ちゃんがかっこよすぎるのが悪いんだもん。でも私はそんな格好してるお兄ちゃんが心配だよ。ホストなんて本当に大丈夫なの？また女の人が寄ってくるんじゃないの？ルナ、心配しているのか。確かに、俺も接客業は初めてだ。ルナを相手に少し練習しておこうか。練習する。選択する。練習する。一択しかねえやん。一択しかないじゃないか。ルナ、お前の心配ももっともだ。ちょっと練習したいから付き合ってくれ。オッケーだよ、お兄ちゃん。子供はいけないですかね、ホストクラブはね。うん。ご指名ありがとうございます。てるです。なんかどっかで聞いたことあるフレーズなんだよな。え、いい感じだ。いや、笑顔は気持ち悪いんじゃない。まだ練習する。続ける。クールに。続ける。爽やかに。楽しげに。クールにがいいんじゃないか。笑顔がやべえ。一晩の夢見ようぜ。夢見てるです。固まった。これやめた方がいいんじゃない。掴んだぞ心を。いや、逆逆逆。妹がショック受けてるよ。そうだ、あれを出さなくては。どうする、あれを出す。だからどれだ。笑顔がこうやってるの。なんでそんな嬉しそうなんだこいつ。こそこそ。うわあ、出た。夢見てると申します。怖いよ、名刺。う。ノイド、ノイド。何泣きか教えてあげて。ごめんね、お兄ちゃん。お兄ちゃんの笑顔がなぜか怖く思えちゃったの。なぜなんだ。でもお兄ちゃん、ホストなんて続けられるの？体壊しちゃうんじゃない？もうお酒飲まねえしな。ルナ、聞いてくれ。オーナーの龍河さんが俺に言ったんだ。龍河さん？あ、俺のルックスがホストにぴったりだと思ったらしいんだ。普通にしてるとかっこいいですよね。それはわかる。うん、それはね。そして、夢見てるっていう名前が女に夢を見せるみたいだって言ったんだ。ダジャレじゃん！妹。それ、バカにされてるよ。気づいて、お兄ちゃん。いいからな。龍河さんが俺に言ったんだ。え？女たちに一晩の夢を見させることが俺たちホストの使命なんだよ。はあ、お兄ちゃん洗脳されちゃったの？そういうもんなんですかね、やっぱり。お兄ちゃん、でもだからってホストなんてやらなくてもいいのに。え？で、どうしてホストになったの？それはあれですよね、最近のね、彼女の事件とかね、ホストがいかにどういうね、辛い仕事なのかと。そしてやめよう。パンされちゃう。ねえお兄ちゃん、どうしてホストになったの？どうして？ねえお兄ちゃん、かっこいいからホストクラブでナンバーワンを目指そうよ。ヨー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 エコー。お前が言ったんや。お兄ちゃんがナンバーワンホストになったら死んだお母さんも喜ぶ。ヨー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 。
お前が言ったんだよ。え、言ってないよ。言ったのはルナ博士だよ。いや、それがお前だろ。違うよ、ルナ博士だよ。猫、ルナ博士っていうもう一人の人格が表に出てきたんだよ。多重人格かよ。あ、出た。にゃんこ。待て、そこの猫。にゃん。こいつは何気に、あれだからな、人魚の呪いのとこから来てる猫だからな。なんかあんのかな。俺が世話をしているのにルナの味方をしやがって。可愛がってや、覚悟しろ。やめてお兄ちゃん、猫ルナは関係ないの。あ、そっか、ルナって名前にしたんだった。これだね、猫の怖い鳴き声のやつだ。え？え、猫ルナ？今なんか猫ルナおかしくなかった？あの猫大丈夫か？第3話、ホスト失踪事件。あ、そう、失踪するんだ。え、さっきのあれかな、ナンバーワンホストっぽい人かな。すげえ、セーブを、これ何回、何個までできる？ちなみに。めっちゃできる。これ、ちなみに、全部使い切れる？あ、3のとこにやっちゃったー。まあいいや。そして、ホストクラブで働く日々が続いた。厳しくも優しい先輩たちの教えもあり、俺は順調にホスト道を進んでいた。ホスト道？ただ、一つだけ気がかりなことがあった。俺には、例の見る夢から人々を助けるという使命があったじゃないか。あったんじゃないかね。そんな疑問を日々の忙しさの中で、次第に忘れていった。そして一人の客がやってくる。出る。ちょっと来い。これなんて名前だっけ、この人。あ、キラ先輩ね。キラ先輩。なんでしょう、キラ先輩。お前ちょっと笑ってみろ。え、あ、は、はい。こうですか。怖えんだよって言われるかも。てるよ。辛かったら無理して笑わなくてもういいんだぜ。え？いや、別に辛くは。そうだな、キラの言う通りだよ、てる。ホストの武器は笑顔だけじゃないぜ。いえ、特に辛くはありませんが。みんな優しいな、何気に。傷つけまいと。なぜだ、みんななぜ俺の笑顔にフィーチャーしてくれるんだ。まるで笑ってはいけないかのような意図を感じるが、俺にその理由がわからない。お前、鏡の前で笑ったことあんのか。それより聞いてくれ。はい。最近この街で何人ものホストが失踪しているらしいんだ。え、ホストが失踪？ああ、誰に連れ去られているのかわからんが、二人とも十分に注意してくれ。テル、夜道には注意しろよ。こういう職業柄はメンヘラがストーカーになるとかよくある話だからな。最近あった、なんかそういうの。はい。転落人生まっしぐら。出世ーらっしゃいっせー。テル、客ぞ。キラのヘルプでついてくれ。はい。はい。何をちょっと、なまったんだろう、これ。まあなんか、おとなしそうな子だけど。お疲れ、ゆりさん。あ、常連さんなんですか。今日はもう仕事終わったの。はい、もう疲れちゃった。あれ、ゆりさんちょっと感じ変わったんじゃない。あ、わかる、嬉しい。今日も楽しんでいってね。はーい。キラ、ゆりさんのキープボトル持ってきて。はい。キープボトルってのがある、ホストクラブにもね。テル、ちょっと来い。何ですか、リュウガさん。あの、姫のユリさんはうちによく、通ってくれる乗客だ。お前も顔を売っておけよ。わかりました、リュウガさん。お客さんを覚えるというのが仕事ですからね。お待たせしました。あなた、新人さん。ほら、テル、ユリさんに名刺をお出しして。
夢見てる新人の夢見てるです。教えてあげてゆりさん、笑顔がめっちゃ怖いって教えてあげて。うわキャラ濃いね。優しいな。てるくんはお酒強いの？てるはまだ未成年だから俺のヘルプについてんすよ。つまんない、一緒に飲もうよ。ダメな人だ。そうだな、テルは飲めないけどゆりさんを楽しませるテクはあると思うよ。テル、お前なんかネタないの？ないないんじゃない、怖い話ならできそうだけど。無茶ぶり。そうですね、うちの家系はちょっと特殊でして霊が見えます。え？テル滑ってるぞ。あなた霊が見えるの？見えますよ。本当に？本当です。ちょっと相談に乗ってほしいんだけどいい？うん、いいですよ。ガチだったね。キラ先輩大丈夫？あ、それじゃ俺は呼ばれたから行くね。おお、いいんだ。テル、あとよろしくな。ははあ、まあちょっとどういう人間関係か分かんないけどいい人なんですかね、テル先輩やっぱり。隣座って。はい、失礼します。なんでや。で、どうしたんですか？なんでそこにフィーチャーするんや。フィーチャーじゃないけど信じてもらえないかもしれないけど私の部屋にね、幽霊が出るの。幽霊？私には双子のお姉ちゃんがいて一緒に暮らしてたの。お、暮らしてたの？か、過去形だけど、ある時自殺してしまったの。双子が自殺、双子の片方が自殺って、なんか辛すぎでしょ。そんな自殺、そう、電車に飛び込んでしまったの。電車にですか？だから自分が死んだみたいになりません？気のせいか。それからよ、部屋にお姉ちゃんの霊が現れるようになったのは。うん、朝起きると壁に大量の血がこびりついているの。壁に大量の血が。うん、お姉ちゃんが夢に出てくると必ず。どうしてこんなことになってしまったんだか分からなくて。そうだったんですかね、ゆりさん。シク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 この声入れてる人辛いなこれ。私頼れる人もいないし、誰か、にそばにいてほしいの。泣いている風な声を入れてもらうのがこれだったんだ。てるくん、もし霊が見えるなら一緒にうちに来てもらえない？ゆりさん目がちょっと嘘泣きやん。ああ、姫のゆり、ちょっとちゃんと2に記録しとかないと。ふうといったところで、じゃあここ一旦切り上げますか。結構ね、ホストクラブは知らない世界なんで、ちょっと興味はね、いや、働かないですよ。働けないしね、そして。どこにおっさん雇うホストクラブ。ね、ちょっとこれで勉強していきたいなと思います。はい、それではまた次回お会いしましょう。ではまた。ご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録がまだの人は、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。他の動画を見たい人は、画面の下にあるおすすめ動画か、続きの動画をチェックしよう。もっと見たいって人は、チャンネルにおすすめ動画がたくさんあるから遊びに来てね。それでは違う動画でお会いしましょう。バイバイ。